やっちゃうよ、ライドでーす。ということで、今日もやっていくんですけど、今日はね、こいつを使っていこうかなと思います。ということで、行きましょう。まあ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 、とりあえずもっとちゃんと普通に違うデッキだから、あれか、じっくりデッキ見せた方がよかったかな。まあ、ゴブジャイアンの堀なんですけど、まあ、これはフチが持ってきたデッキだったんですけど、なんか使ってみたら、まあ、割といけんじゃねみたいな。いや、ほんといつもフチ、なんか変なデッキばっか持ってくるから、もうなんかデッキ見た瞬間、否定から入りがちなんですよね、ほんとに。なんか、いや、弱いだろ、それ、みたいな。まあ、半笑いで、みたいな感じになるんだけど、割と強かったりもするね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。いい処理。よいしょ、よいしょ、と。いう感じで、とりあえずはね、どうしよっかな。まあ、相手が多分ペッカなんで、まあ、メガゴですね。同じように。ダナホリが来たら、ハンターを出してあげると。よいしょ。これはね、あれですね。ペッカを出すエリがないと思うんで、サンガゴ切った穴掘りからのポイズンなんで。なんで、とりあえずこれをつけちゃいますね。よいしょ。よいしょ。OK。よし、OK。よいしょ。遅い穴掘りが。よいしょ、よいしょ。これで、まあ、メガゴを後ろから切って、相手が違うカード切ったら、端前にゴブジャイを足していき、まあ、2倍になるかな。端前にゴブジャイを足していき、あ、はいはい、こっちだな。サンガゴとかが来ると思う、われ、まだか。よいしょ。陸系のユニットが来るかな。あー、外れちゃったけど、まあユニットに外すよりはマシやな。よいしょ。オッケーオッケー。やべやべ、遠い遠い。オッケー、いい防衛した。こっちは無視でいき、よいしょ、穴掘りしてって、まあメガゴですね。よいしょ。よいしょ。まあ攻撃しつつ、こうやってやってあげれば、まあこれ別に突破されてもポイズンザップで落ちるんで、よいしょ。はい、ジジイと。ペッカ。まあペッカにも勝てますねって感じですね。はいはいはいと。よいしょ。いやー、今日さ、あれだったんですよ。休みで、昨日、さっきの動画でも言ったんだけど、まあ見てない人にね、あの、朝の5時ぐらいまでミラティブやってたんですよ。ローカルでラット抜かそうっつって。ほんと、5時間ぐらいやってて、マルチをね。なんですけど、結局抜けなかったんですけど、最後マイナス45食らって死亡しましたね。なんですけど、ね、今日は1時、2時ぐらいかな。に起きて9時間ぐらい寝て、はぁっつって、ね、飯も食わないでずっとダラダラしてたんですよね。そしたら本当に何もやる気が起きなくて困ったね、本当に。何もやる気が起きないし、あ、そっち？そう、だからとりあえず飯食ったらなんか動画撮る気も起きるかなと思って適当に飯食って、今9時ぐらいかな、この動画上がってんのは。だるいね、これ。よいしょ。よいしょ。お？あっち向いた。よいしょ。まあ、縦隙は切れないですね。普通に穴掘りにも裂きたいし、プリンス防衛にも縦隙は必須なんで、まあ、穴掘り防衛には裂けないかな。やっぱハンターか、なんだろう、メガゴ当てないとダメかなって感じがしますね。ハンターでいっか。まあ、ハンターを当てていって、
プリンスが多分走らせてくるかなと思うんですよね。回ってたらね、回ってるかな。あ、回ってないっぽいな。回ってなかったね。よいしょ。オッケーオッケー。どうすっかなこれ。穴掘りだな、これは。よいしょ。穴掘り飛ばすのはもっと先に飛ばせばよかった。ミスったな。あー、やだ。きつい。これ無視だな。オッケーオッケー。これは美味しい。よいしょ。これでこいつで全部処理してもらおう。よいしょ。よし。よいしょ。オッケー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 。こっち出して、あの堀は前だろ、次は。オッケー。でもって、まあ、プリンちゃんとか来ると思うんですよね。一回ここで処理してから、おいしょ。はいはいはい。あー、死ぬ？これ死ぬ？俺死ぬ？俺死す、これ。あぶねえ、あぶねえ。いやー、きついなー。これはスケバレが来るから、こっちを止めて、スケバレザップかな、ザップだな。よいしょ。プリンスが来るから、あー、だるい、それはだるい、さすがに。いや、いい攻め、いい守りしてくる。あー、裏、前かよ。そろそろ裏投げる。あー負けたー。あーあーマジかよ、もうマジでーきつっ。プリンス、やっぱあそこでもジャイつけないと始まんなかったな。ロイジャイ、ロイジャイじゃないよ、ゴブジャイ。はいはいはい。これハンター出していって。ドゥドゥドゥン、ドゥドゥドゥン、ドゥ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 ン、ドゥドゥドゥン。まあとりあえずこれでいいと思うんだよな、普通に。よいしょ。で、これをね、これが強いんだよね、このコンボが。嘘やん。そっち、やりゴムがそっち殴っちゃう。穴掘り回避したと思ったら。やりゴムがキング殴るなんてことある？まあったんだろうな。とりあえずやりゴム出して、やりゴムじゃねえ。メガゴ出していって、まあまあまあと。まあゴーストかな。ライドラね。オッケーオッケー。ライドラは割といけると思う、多分。これはこらえていって、このやりゴムで処理します。処理して、しゃあないから手札回すしかないな。ここだな。よいしょ。これなんかしら来るな、絶対。オッケー。当たってねえし、ポイズン当たってねえし、歩いて当たったか。これザップっとくか。よいしょ。オッケーオッケー。これでまあ多分エイリトントン、もしくは今のザップちょい取られたかなって感じなんで、またケツ。ちょい取られてますね。2ぐらい。2ヤードぐらい取られてるから、まあこんな感じやな。割とゴブジャイも攻めに加勢できるから、でこれ結構周りが軽くて、結構すぐちょんちょんちょんって回るから、いいよね。これ打っちゃっていいですね。このやりゴムのちょんちょんで、あれなんですよ。よいしょ。死ぬんですよね。で、こいつを縦に出してあげて穴掘りくる。よいしょ。で、このちょんちょんちょんで持っていくんですよね。よいしょ。よいしょ。再びポイズン。
これで、ほんとこれがいい。このやりゴムのちょんちょんがね、ライドラに効くんすよね。オッケー。で、また受けてあげると。7掘り来ても、まあ、この辺だな。オッケー。まあまあまあ、という感じで、次こそは、まあ、トルネがあるんで、こっち投げてあげて。よいしょ。はい、GG。オッケー。わりかし、ライドラも、なんだろう、ゴブジャイさえいれば、ポイズン打つ、あの、ライトニング打たないでも、ポイズンと、あの、背負ってるやりゴブで処理できるから、割とライドラ環境、だからこそいいのかもしれないですね。ってことで、まあ、こんな感じのデッキ紹介なんですけど、まあね、ぜひね、まあ、ゴブジャイ使いたいけど、デッキわかんないとか、まあ、言うて今、本当にゴブジャイそんないないですけど、ゴブジャイ、スパーキーまたはこれぐらいかな。うん。なんで、まあぜひ使ってみてください。ということで今日はね、この辺で終わるんですけど、まあ毎日日本投稿頑張ってるんで、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ということで、今日はこの辺でお疲れ様でした。バイバイ。